はい、どうも、さっくんです。で、先ほどホロのやり方紹介してたんですけどですね、 DJ 鉄道ダイヤ情報です。すごい、これ2010年11月のやつです。で、この DJ に一時電車の仕組みを紹介する特集がありまして、自分それで昔勉強しておりました。こういう特集、電車基礎講座っていう、これを見て、昔ちょっと勉強しておりました。で、まあ、今日紹介できるのがこの電磁直通ブレーキのほんま一塊の部分だけなんですけど、まあ、多分皆さん電磁直通ブレーキって言ったらなんかピンとこうへんと思うんですけど、空気だけで2両目に伝えるのはやっぱり不便っていうことで、そうです、この空気だけで2両目から奥へ送るのはやっぱ時間がかかるということで、これですね、空気の伝達を電気で変えるっていうのがこの電磁直通ブレーキです。ここで込めた指令を電気でこっちに伝えて、こっちも同じ動きをさせるっていう感じです。今日はですね、このなんで電磁直通ブレーキかっていう話です。ここのブレーキハンドルで操作した圧力の指令を電気で次の車両へ伝えて、同じブレーキ圧力を伝えるっていうのがこの、まあ、電空制御機っていうんですけど、これは電磁直通制御機って書いてますね。まあ、だから空気の指令を電気に変えて隣の車両で同じことをさせるっていうわけです。電車の仕組みの紹介できませんでしたが、まあ、本でちょっとこういう紹介させていただきましたが、まあ、これで終了します。